皆さんこんにちは。番組ナビゲーターの雪沢智子です。さて今回は横須賀市に本部を置き、海洋に関する最先端の研究や調査などを行うジャムステックをご紹介します。海洋研究開発機構、通称ジャムステックは、海洋に関する基盤的研究開発、学術研究などの業務を総合的に行い、海洋科学技術の水準向上、学術研究の発展を目的とした組織です。今回ご案内いただきますのは鈴木さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。早速なんですが、後ろに大きな船が見えていますね。はい、こちらはどういった船なんでしょうか。こちらはですね、支援母船の横須賀という名前の船になります。有人の潜水調査船深海6500や、深海巡航探査機浦島というロボットの母船となっている船です。人が乗って水深6500メートルまで潜れる潜水船ですね。海底の地形とか地質とか、海の中に生きている生物ですね、そういったものを主に調査するようなために使っている船ですね。さあ続いて建物の中に入ってきました。鈴木さん、こちらはどういった場所なんでしょうか。こちらは海洋科学技術館という名前のついた展示のお部屋になっています。こちらではですね、ジャムステックで持っている船舶、船の模型でしたりとか、あとはロボットの模型とか、あとは海の中から取ってきた深海生物を標本にしたりとかして展示しています。後ろに何やら何ですか。はい、大きい白い模型あると思うんですけども、はい、こちらが有人の潜水調査船深海6500の、本物と同じ大きさの模型になっています。実はこちら中に入れるようになっているんです。そうなんですか。はい、ちょっと入ってみてもいいですか。はい、ぜひどうぞ。さあ、見えてきましたよ。はい、わあ、あれ、ぐるっといろんなボタンが周りにありますけれども、意外と狭いんですね。はい、あ、こんな風になってるんだ。さて続いてやってまいりましたのが、なんだか実験場みたいなところなんですが、はい、ここはどういったところなんですか。こちらは高圧実験水槽棟という名前の通り高い水圧をかけるための実験水槽が設置されている場所です。今日はですね、ちょっと簡易的な水槽をご用意してますので、そちらで実際に水深1000メートルまで水圧をかけて実験を見ていただきたいと思います。ぜひお願いします。こちらが水圧の実験装置になります。ほう、中にこれカップが入ってるんですか。はい、こちら発泡スチロールのカップが今入れてあります。こちらに水圧をかけてカップが変化していく様子を実際に見ていただきたいと思います。水を少しずつ押し込んでいます。どんどん縮んでいきます。カップが水深100メートルです。700、800、900、1000メートルです。こちらどうぞ。わー、見てください。このぐらいあったカップがこんなにちっちゃく圧縮されちゃいました。こういった実験をこちらでされてるんですね。5月13日、ジャムステック横須賀本部施設の一般公開が行われます。海底広域研究船海明を公開するほか、最先端の研究を紹介する公開セミナーや子ども向けの体験コーナーなど、海の科学を紹介するイベントが開催されますので、ぜひご参加ください。また10名以上を対象とした団体見学ツアー、毎月第2金曜日には1名から参加できる個人見学ツアーも実施しています。詳しくはジャムステックのホームページをご覧ください。皆さんいかがでしたか。さてこの番組ではこれからも横須賀の魅力あふれる情報をお伝えしていきます。お出かけの参考にしてくださいね。それではまたお会いしましょう。さようなら。